でなんです、はい、回転で丸くなるってもらってる。でこれはあのね、あのろうそく製造者は大体これをしますね。これをします。そして1回つけるごとに大体1ミリほどなんですわ。1ミリ、そのつけていくその太さですね。1ミリほどずつだんだん太らせていくんです。ですから回数を重ねんならんやね。で回数をどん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 重ねていくと、こうやってね重ねていくんやね、これね。こうやって太くなっていくんです。でこれは回転によって丸くなる。そしてここはね、そしてこの下の方が細くなって頭の方を太くするのは、これはロウの付け方もあるんです。そうそう、こっちは多めに、こっちは少なめに。そしてまあこうやると遠心力も働きますので、遠心力も働きます。それをあの全部加えて、ロウソクの形をこうやって作っていくんです。だから型にはめたみたいに手で作るってやつね。だから私たちの作業っていうのは、一般の人がこれ全部この工程を見られるとね、嘘やろと、こんなにしてろうそくの手作りってものはできるのかと、こんなして作るなんてことはいくらなんでも不思議すぎると、これ機械で作ってみたいに見えると、だから手で作るなんて嘘やろと、そうやって思われますわ。まあこれ誰でもそうです。この製法が知っとる人はおらんでね、おらんこれ言いませんから、この製法全部知っとる人は。ですからこれ全部見たらね、嘘やろと、こんなこと人間できるのかと、いくらなんでもろうそく安すぎませんかと、こんだけ手間かけて朝4時から夕方の6時までやって、なんでこんなに安いんやと、あの必ず言われますもん。あのこれあのろうそくの製法を見た人はね、必ず言われます。これを倍の値段かけてもいいんじゃないのと、そうやって言われます。こんなありがたい言葉ありません、ね、こんな安いなんておかしいんじゃないって言われるやつがね、私たちはもう褒めてもらってると一緒やでね、ありがとうございますですわ。